相棒はどこへ向かっている？地球じゃ最後の仕上げにの。そして今度こそ誰にも邪魔はさせんの。町の中心部にある建物、あれはフォアランナーのシップよ。真実の預言者はあそこへ向かってる。あの大艦隊で地球に向かわれたらもう打つ手はないわ。奴を止めなきゃ。インデックスはブルートが握っている。ミランダとジョンソンの命も、奴がリングを作動させたら、その時はオータムと同じように私がアンバークラッドの核融合炉を爆発させる。リングを吹き飛ばすわ。目新しいプランじゃないけど、効果は実証済みだしね。いいえ、遠隔爆破は危険すぎる。私はここに残るわ。地上に着いたらこれは停止するわね。多少なりとも追っ手を足止めできるかも。この聖なる都をおめおめとフラッドにくれてやるのか。奴らの汚らわしい巣窟と化しても良いというのか。我々よりも強大なパワーを持つ敵など存在しない。フラッドとて例外ではないわ。シーケンスをできるだけ遅らせるように頑張ってみる。でもシップの内部で何かが妨害してるみたい。コブナントのものにしてはやけに手ごわいわね。
なく我々を彼らの後に。私たちの資質、つまり聖なる奥の間ってところね。
う選択の余地はないわ。これ以上打ち上げを引き延ばすのは無理よ。次のリフトでパイプまで行けるわ。急いで。がフォアランナーの技術の応用に長けているのは知ってたけど、これはすごいわ。このフォアランナーのシップのエンジンを町のエネルギー源にしていたのね。シップは発射どころか離れ始めてる。ハイチャリティのパワーグリッドから離脱しようとしているわ。真実の預言者を止めて、それが最優先よ。現世から離脱する時だ。我々すべてが神になる時だ。分かってるわね。預言者を止めるの。インデックスは私に任せて行くのよ。地球での幸運を祈るわ。あの預言者を片付けしたい。女の子に約束しちゃダメ。できない約束はね。